政治にも関わりますので、こんなにたくさんの人に、話を聞いてやろうということでお越しいただいて本当に嬉しく思います、10分で不安にならないように気をつけます、ね、不安になっていただくように、まあ、一生懸命ね私 の今思ってますことを皆さんにぶつけていきたいで、また質問してくださいね。むしろ一方通行よりもね対話したいと思ってますから。でまあ私はね犬山市長12年実践、まあ県会議員、愛知県の県会12年やって、これは政治、地方政治ですね。それから市長12年、これ地方の行政ですね。それからまあ衆議院議員になる前にね、今お話しありました東京財団の研究員やりまして、まあ、先進国の自治体地方の行政や政治を見てきました。それから日本の大体ねいい町、評判のいい町は大抵見てきました。だから私はね、自治体町がどうしたら人気が出てくるか、どうしたらガッと盛り上がってくるかということを実践と研究してきましたんです。でそういうことにものすごく興味があるんです。でまず結論から言いますとね、町というのは人間の体と一緒です。時々病気になる。どんな評判のいい町でもね落ち込むんです。それからね落ち込んだ町も健康になるんです。やっぱり人間ってね時々病気するでしょ、まあ、風邪ひくぐらいならいいけれども脳梗塞で倒れたりする。でもねちゃんと手術すれば治るんです。リハビリすれば治るんです。で町はねそこに住む人がどう考えるかということと、もう一つ外からどう見られているか、この二つの視点が重要ですね。どっちも欠けたらいけません。特に外からどう見られているということも非常に大事です。で今ねゲロは、まあ、私のように研究したものから見ると非常に危ない状態です。はっきり言って数値から見ると、せっかく合併したんだけど合併効果がゼロです。むしろ合併効果がマイナスに働いてます。遠心分離機かけたみたいでね、マイナスに働いてます。人口は減る、これ日本中減ってますが日本の全体の減り方より急角度で減ってます。それから高齢化も日本の平均よりも急角度で上がってます。それから財政力も非常に悪い、財政力悪いですよ。でそれともう一つね、まあ、ゲロというとなんか温泉街、9割以上赤字です。これ今真ん中の温泉街のガタガタですよ、はっきり言って、これは後で話します。どうしてこういうふうになったかというかね。でそれよりもね一番重要なことはね、ちょっとここ書かせてくださいね。いいのありますか。ちょっと日本の大きな流れから言いますね。ちょっと皆さんの頭に入れておいていただきたい、時期、ターニングポイント、平成7年の5月にこの地方分権という考え方が初めて出てきたんです。これ地方分権の対する言葉は中央集権です。日本はご承知のように大体140年前明治、政府を作りましたね。封建体制を出して、で明治政府は極端に中央集権でした、とにかく当時ね隣に見たら清国ね、まあ、朝鮮全部欧米列強の植民地になっちゃった。アジア全部植民地、欧米の日本だけ植民地にならなかったの、それでとにかくこのままじゃ植民地にされてしまうということで富国強兵です。明治政府の第一の目的は富国強兵。とにかく、まあ、この間NHK で坂の上の久保田やってたでしょ、日清日露戦争、頃はとにかくお金をちょっとでもね国家がね、管理して軍事費に使ったんです、軍を強くすること、
国を強くすること、ねまあ、それでぐぐぐぐっと上がっていった日本は世界の軍事大国になっていったんです。その結果あまりこの偏りすぎて、まあ、今の北朝鮮に似たようなその軍事費使ったんですよ。とにかくあの軍事費に金使わなきゃいけないということでね、で ああいう結果になりまして第二次世界大戦で負けてね、大改革をやりました。もちろん憲法も変えました。それまではね、皆さんご承知のように天皇陛下は神様だったが、ね昭和天皇は人間宣言されて象徴天皇になられ、これものすごく大きいですよ、うん、それからね女の人、うん、戦前投票権なかったんですから、うん、一票かけなかったわけですから、男性でも収入が高くないとなかったわけですから、それを全部一人に一票ずつ、これも大革命ですよ、うん、が農地解放をやった。あの時はね、66年前か、うん、大改革をやったんですが、一つだけ改革をし残したことが、それは中央と地方の関係を、あの中央集権依然としてね、終戦が昭和20年です。昭和17、8年の頃にね、国家総動員令ってやつを作ったんです、うん、これ戦争だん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 終わりになってくるとね、もうとにかく国の言うことを聞かなきゃダメだということで、全て国に権限を集中したんです、国家総動員令で、まあ戦争に突入してたんですが、負けました。でその国家総動員令の時に作った中央対地方の関係がはそのまま残っちゃったんです。あらゆる改革をやったんだ、うん、で中央は上、地方は言うことを聞け、とにかく上位勝たず縦の関係、それでそれがね逆に戦後の経済復興には良かったんですね。まあ焼け野原になりましたね66年前、うん、そこから今度はね軍事大国やめて、うん、ね軍隊持たない、うん、憲法9条で、国の意思によって戦争しないという、これあの人類史上初めての国家作ったんですよ日本は。もう戦争でビビっちゃってね、で今度は何やったかというと経済大国です。でこれには中央集権がうまく作動したんです。車作るぞというと国家でガーッと車作ってった、うん、で、日本は原材料がない、うん、で原料買ってきて加工して売る、うん、いいものを作って売る、ね、そういうことでこの中央集権はあの通産今の経済産業省といいますね、前身が通産省、ここが通産省が国家の経済をものすごく進行してたんです、ね、まあ農業だとかねそういうものはもうちょっと二の次になって工業製品、あの二次産業といいますね、農業を一次産業、工業製品を製造業二次、産業といいますが、この二次産業に、国家が中央集権として政策としてやっていったから、今度はねぐーっと経済大国になったんです。まあ私はあのが大学卒業した頃ね、大阪万博でさ、これこの時が日本最高潮ですよ、年々ね今の中国よりそれ激しいですよ、 10% から 15% 経済成長し、黙っとっても給料は1割以上上がってたんです、あの頃は。ね、皆さんご記憶あるでしょ、うん、それでなんとね日本は、まあ国民総生産では世界第2位、アメリカに次いで一人一人の所得はなんと一時はアメリカ抜いて世界一になったんですよ、うん、日本人はね集中力ある、これはダーッといっちゃった、うんうん、ところがねだんだんこのピーク過ぎてから、まあ、バブル崩壊という現象ですね、土地が上がり株が上がりね、だんだんねその物作ることより金融の方がこの膨れ上がっちゃってバブル崩壊してね、うん、だんだんちょっと経済に限りが見えてきたんです。それからもう一つは、少子高齢化、今までどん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 人口増えていった、うん、ところがこれ鈍化をしてもう間もなく日本の人口は減っていくと、こういう予測が立つような立ってきた。それから、まあ、少子高齢化ともう一つの大きな原因は
グローバル経済というですね、